Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. Nous nous retrouvons pour une nouvelle vidéo de Genshin Impact et il est temps de continuer les quêtes de Yun. Bien entendu, n'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Alors, de mémoire, nous avions fait ce côté-ci et il n'y a pas d'alternative. Donc nous allons pouvoir entamer les quatre autres fins par ici. Je vais trouver le switch, on se retrouve dans un instant. Possiblement le switch à vérifier. Donc nous avions dit la démarche de Eugene est censée. Mon ordre va plutôt dire, il vaudrait mieux que tu ne prennes pas de risques avant de monter sur scène, même si j'aime pas ça. そうそう、わざわざ遠くから来たお客さんもたくさんいるでしょ。みんなあなたのために来てるの。その言い方、芝居を見るというより 私を見に来ているというふうに聞こえますか。ええ、同じことでしょう。かなり違いがあると思いますが、でも確かに遠くから来てくれたお客さんをがっかりさせるわけにはいきません。そして私を探すためにお手を煩わせるわけにもいきません。ならばさっきの体験のことは一旦置いておきましょう。 うちの役者さん、やっと落ち着いてくれたようね。私は配置の進捗を見に戻るから、また姿を消したりしないでよ。では、私も稽古に戻ります。稽古は実体験ほど効果的ではありませんが、不足している点を多少なりとも見直せるでしょう。そういえば、 さっき助けてくれたお礼をまだ言っていませんでしたね。公演が終わった後、時間がありましたら和遊茶館にいらしてください。En effet, c'est le switch. Ok, et donc le salon de thé, il est où? C'est après, donc on est une heure, c'est ça? Alors, entre 20h et 23h. Non, entre 20h et 23h, pas grave. Déjà, à la fin du spectacle, le lendemain en plus, dis, ne forceriez pas un peu là? À force, par défaut, je mettrai toujours le lendemain, hein, parce que parfois c'est le cas, parfois c'est pas le cas, mais au moins ça sera déjà fait. Et le saleté, il est où, Eleur? Là au bout. Ok, ça va. Bah, let's go. Oups. J'ai loupé un étage. Ryuへの芝居、素晴らしい! うん先生の芝居もっと素晴らしい。こんな素晴らしい芝居を見たのは初めてです。実に見事なものでした。ははっ、うん座頭の劇を聞くのは初めてではありませんが、聞くたびに新たな味わいがありますね。たった数日会っていないだけなのに、うん座頭また上達しましたな。恐縮です。 まだ経験が浅いため、劇団を受け継いでから一刻も気を緩めたことはありません。皆さんにご愛顧いただいているからこそ、今の私があります。そんな滅相もありません。このリーユエで、ウン先生の名を知らない人なんていませんよ。ははっ、ウン座頭の劇を見たことがない人は、商売の場で笑われてしまいますよ。趣のわからない奴だって。 実はちょうど新月券で商談があるんです。来客も皆ウン座頭の名を存じている者ばかりで、そのウン座頭をお誘いして一緒に飲みたいとの話が来ているのですが、いかがでしょうか。俺は瑠璃亭で予約を取りました。ウン先生を待ってますよ。
お二方、申し訳ありませんが、本日はあいにく都合が悪く。実は今夜、先約があるのです。お二方のご好意だけは、受け取っておきます。そうですよね。Je suis là. 先約がいると言っても、優先順位があるのでは。いや、待て、お前は。Tiens, je suis si célèbre que ça, lui? Ji, どうやら今日は、運座頭と縁がないようですね。ではまた、後日連絡いたします。あんなささくさと逃げるなんて、まさかこの人、かなりのくせ者なのでは。お二方の邪魔にならないように、俺もこの辺で失礼します。しっかりとしたお見送りができず、申し訳ございません。どうか、お気をつけてお帰りください。ふぅ。またあなたに助けられてしまいました。さすが、リーウェの有名人です。あのシゲサイコーまで、しおらしくなっていましたね。しかし残念です。新月軒とルリ亭の料理、無駄にならないといいのですが。On peut choisir d'aller dans un des deux. On peut aller au kiosque. On va... Ce sera sûrement des choix différents. On peut aller au kiosque Xinyue si tu veux. 今から予約しても、多分間に合いませんよ。でも大丈夫です。もっといい場所を知っていますから。Je n'ai rien dit. まずは階段を降りましょう。今夜はあなたにきちんとお礼をしなければなりません。おば。Ah oui, juste ça. Ce serait bête de l'oublier. Il est juste devant notre tête depuis tout à l'heure, ce serait bête. Un-sensei ? Hontoni Un-sensei da ! O-o-kikishitai koto ga aru no desu ga ! Oi, modotte koi ! Chh, aitsu ! Kimari mo shiranai no ka ! Kisha no kata desu ka ? Shuzai o shitai no nara...まずはマネージャーを通してください。いやー、うちの新入りはあまり規則を知らないもんで、どうか多めに見てやってください。今すぐ。雲先生、先ほど新女が登場したところにあのチューブを加えたのはどうしてでしょうか。え、あれに気づいたのですか。はい、いつもならあそこは先方を歩むはずですが、チューブを加えると身のこなしが急に軽やかになりました。そう、そうです、まるで鶴のように。おや、あなたどこの新聞社の方ですか。どうしてこれまでお会いしたことがないのでしょう。その私は僕たちはスチームバード新聞社のものです。僕は編集長の白衣で、彼女は記者のシーン。以前はずっとフォンテーヌで仕事をしていまして、ここ最近リーユエに戻ってきたばかりなんですよ。あスチームバード新聞社でしたか。道理で記者さんも芝居にお詳しいのですね。そんなことありません。雲先生と比べたら私は。おっと、せっかく雲座頭に興味を持っていただけたのに、その行為を無下にしちゃダメだろう。ほら。しかし私には先約がありまして、それにマネージャーも通していないようですし。Alors, ce n'est pas tous les jours que ça arrive, tu devrais leur parler. Faudrait mieux que ta directrice soit courante. Si on va respecter les codes, c'est celle-là. Est-ce que ce serait un choix? C'est vrai que ça n'arrive pas tous les jours.Wow, on va dire ça n'arrive pas toujours. Shikashi, watashi tachi no yakusoku wa. Alors. Soit on trouvera un autre moment pour ça. Soit, et puis, moi aussi je suis curieux d'entendre ce que tu vas raconter. Celle-là. So desu ka. Ii desho. Arigatou gozaimasu, Un-sensei. Nanto orei o mouseba ii ka. Sore dewa sassoku, shizuka na basho o sagashite, shuzai o hajime mashou.
なるほど。だからここにチューブを加えたのですね。そうです。そうすると動きもより力強くなりますし、舞台の雰囲気作りにも役立ちます。そこまで考えていたんですか。それならこの後に来る東東連行に古めかしい感じを加えるのはどうでしょう。ん？ここにですか。あ、ごめんなさい。ここは定式ですよね。規則を破りたいとは思っていません。大丈夫ですよ。その提案はなかなか面白いです。考えておきますね。ありがとうございます。そうですか。光栄です。まったく、cette conversation me dépasse。 De côté on n'a pas eu grand chose comme information。 シーン、読者たちが関心を持っていることも聞きなさい。わかりました。それなら舞台の配置と舞台衣装に関する理解もお聞きしたいのですが。そのうんざがしらのお考えは、いやはや実に奥が深いですね。ただうちの読者層には芸術のこと以外にも、そのうんざがしらの他のことについても興味を持っているんですよ。他のこと？ええ、リーユエの看板役者であるうんざがしらの衣食住に興味を持っている読者は大勢いらっしゃいます。Comme toujours, ça ne le regarde pas。芝居の稽古以外なら、普通の方と何の違いもありません。これといって、面白い点などないですよ。いえいえ、そんなことありませんよ。さっきのあの芝居でも、うんざがしらのために遠くからいらした方は数えきれないほどいたでしょう。実を言うと、僕の親戚の娘も見聞を広めたいから見に行きたいとダダをこねていたんですよ。それに玉のかんざしを差し上げたいと言っていました。ご冗談を。私たちの劇団はお客さんから贈り物を受け取ることはありません。それとも誰かが我々を語って贈り物を受け取っているのでしょうか。このことは院内に調べさせないといけませんね。これはその子が適当に言っただけでして、この話は終わりにしましょう。先ほど重西公とスネージナヤ人が階段から降りてくるのを見ましたが、彼らもうんざがしらのお客さんでしょうか。スネージナヤとファデュイについてうんざがしらはどう思いますか。Question piège。 あ、いけない。初めての取材なのでメモがめちゃくちゃになってしまいました。一旦止めて整理しないと原稿が書けないかも。編集長、確認お願いします。バカなことを言うな。取材の途中でメモを整理するやつなんかいるか。くぅ、引っ張るな。うんざがしら、後でまたお話ししましょう。 C'est le moment pour que nous on parte. Au revoir。 Tu es sûr de vouloir continuer?大丈夫です。このような質問も初めてではありませんので。前回はインネイが取材を中断してくれたのですが、その結果次の日の古新聞には私のことを約束破り眼中人なしと書いた記事がたくさん載っていました。それ以降全ての取材はインネイへ届けを出してもらってから行うようになったのです。芝居さえうまくなれば劇団を支えられると思っていましたが、今は舞台以外のことも気にかけなければなりません。ton spectacle a ému beaucoup de monde。 はい、ハンジさんたちのことですか。確かに彼らは私が大切にしているお客さんです。しかしたった一本の芝居から細かい点をたくさん見極められる方は滅多にいません。スチームバード新聞の記者であるシーンさんは
どうしてあのような編集長と一緒にいるのでしょう。どうも妙ですね。彼らはすぐに戻ってくると思いますので、私は取材を続けるためにもここで待つとします。ニブニクル、私の代わりに調査を行ってくれませんか。ああ、j'espère。 はい、何かありましたらまたここに戻ってきてください。Tu peux compter sur moi. Ils ont été loin pour trier les notes. Ah, non. Pourquoi est-ce que Un Sensei vous embarrasse? Chut, calme-toi. Plus loin, parle. Si vous êtes éloigné, ne serez pas retrouvé.君ってやつはどうしてわからないんだ。つまらない質問ばかりして、そんなことを知りたがる読者がいるとでも思ってるのか。え、What? あ、merci。Elle s'en fout, à première vue. よく考えろ。これはまたとない機会なんだぞ。あなたは、あなたにはわからないでしょう。ウン先生がどれほどの心血を注いできたのかを。もういい。人が多いところで騒ぐな。君も嘘をついてたことをウン先生に知られたくはないだろ。嘘を？無責任な発言をしたのはあなたの方でしょう。ふん、君も楽しく話していたじゃないか。それにあの契約を忘れるなよ。さっさと行くぞ。話があるならそこで話そう。どうやらちゃんと言い聞かす必要があるみたいだ。わ、私いい加減分かれって。僕たちのような古新聞にとってこんな機会はめったにないってこと十分知ってるだろ。特ダネを書いてそれが売れたらそのモラは君が一生かけても稼げないほどの額なんだぞ。あなたって人は。それにスチームバード新聞の名を語るなんてバレるのが怖くないんですか。僕がスチームバード新聞を名乗っていなかったら、彼女は君に目を向けすらしなかっただろう。そんなこともわからないのか。取材した内容をそれっぽく書いてやれば、彼女だって反論できないだろう。もし仮に噛みついてきても、それはそれで御の字だ。これは悪意ある取材です。ウン先生を困らせるなんて。私が絶対に許しません。いくつか芝居をしただけだっていうのに、本当にそれで名役者にでもなった気でいるのか。この世にはな、君みたいに演技や節回しなんかに興味を持つ人間なんかいないんだよ。読者たちが知りたいものを書く、それが一番さ。そういえばさっき隣にいた金髪のアンちゃん、運金と親しくしていたな。なんかもういいです。今すぐ戦艦軍に告発してきます。告発？どんな理由で？誹謗？それとも名誉毀損か？まだ記事なんて書いてもいない。証拠でもあるのか。私、君こそ仕事をおろそかにしている上に僕の仕事を邪魔しようとまでしている。もし次の取材を台無しにしたら、君が署名した労働契約に従って破産するまで弁償金を支払ってもらう。私は一体どうしてあのような契約を結んでしまったのでしょう。 Donc, pas besoin de prévenir Eugene, il faut que j'agisse maintenant. Il peut me rester discret et prévenir Eugene. On a donc deux choix.
Agir maintenant, c'est peut-être pas l'idéal. Il y aura peut-être un choix après où il faudra agir maintenant, mais pour celui-ci, on va les prévenir, Eugène. もう一度よく考えるんだな。せっかくの機会なんだ。どんな質問をするか、これから僕もじっくり考えないと。 編集長! ま、待ってください! Et on va donc retrouver Eugène. お疲れ様です。何か見つかりましたか? Laisse-moi te raconter en détail. そうだったのですか。あの編集長が少々怪しいことには気づいていましたが、まさか裏でそんなことが。 Ne devrait-on pas le dénoncer auprès d'Emily Litt? T'as déjà eu l'excuse qu'il a lâché et qu'il a encore rien rédigé. 先ほどはただ質問をされただけで まだ新聞にも載っていません。戦艦群が来たとしてもどうにもできないでしょう。軽率に通報してはかえって彼に言いがかりをつけられるかもしれません。そもやはデプライバー・キュジェ？ええ、それも一理あります。しかしこのような誤信文の場合、社屋と印刷する場所は定まっていません。些細な噂でも耳にすればすぐに逃げてしまうことでしょう。 彼らを捕まえようとしても、手の施しようがありません。しかし、先ほどあなたが言ったあることが少し気になります。もう一度手伝っていただけますでしょうか。あの記者の方に手紙を書こうと思います。あの編集長の方が もうすぐ来るはずなので、私はここで待っています。うまくいけば、しばらくは静かに過ごせるかもしれません。 Donnez lettre à la journaliste en apprentissage. Parce que lui, il est toujours là. Est-ce que c'est vraiment l'idéal? この契約書ただの紙くずだとでも思っているのか。僕が急いでいなかったら今すぐにでもやめさせることだってできるんだぞ。わかったらちゃんとここで反省しろ。こっちは君に付き合ってる暇なんてないんだ。私一体どうすれば。 あなたはウン先生の隣にいた方ですよね。 Eugene m'a demandé de vous remettre cette lettre. Un先生が私に手紙を？今すぐ読みます。まさか、そうだったのですか。Qu'y a-t-il？リーウェイの法律に基づき、私に賠償金を支払う要求があっても、その額が報酬をあまりにも上回るものであってはならない。手紙にはそう書いてありました。 破産させるまで支払わないといけないような契約は元より効力がないんです。弁償金を支払うどころか、この契約をもって総務士に行けばあいつを捕らえることだってできるそうです。こんなこと考えたこともありませんでした。仕事を探している時よく考えもせず契約を結んでしまいまして。しかし思いもしませんでした。ウン先生は芝居が上手な上に Pourriez-vous m'aider à trouver le repère de Buggy? それが私はまだ使用期間中のためどこに職場があるのか教えてもらえてないんです。原稿もすべて 直接彼に渡していますので、私はこれ以上の証拠を持っていません。Il voulait peut-être vous renvoyer à la fin de la période d'essai. その可能性はあるかもしれません。しかし、手紙にはこう書いてありました。私の証言とこの契約だけで戦艦軍が解決してくれるでしょうと。ウン先生がそう言うなら間違いありません。彼に直接話をしましょう。
on y retourne. この件について全てお答えしました。他にも何かご質問はございますか？うんざがしらは本当に優れたお方なので、この機にたくさん聞いておかないと後悔してしまいます。そういえば先ほど隣にいたあの親友の方、今はいないようですが、もしかしてわざと取材を避けているのでしょうか？Je suis juste derrière toi。やっと帰ってきましたね。この方があなた方を待っていましたよ。君は、それにシーンまで？君たち何をするつもりだ？おいシーン、契約のことを忘れるなよ。Le contrat, justement。Parlons-en。もう知っていますよ。あなたのその契約は何の効力もないということ。効力がない？いい加減なことを言うな。契約には一字一句はっきりと書いてある。これを調べた？編集長さんはリーユへの法律にも興味があるのですか？ああ新入りが不勉強でお恥ずかしいところをお見せしました。では取材を続けましょう。構いません。私も近頃リーユへの法律について勉強しているのですが、法文があまりにも複雑でなかなか読むのが大変ですよね。例えば我々の劇団の契約ですが、月会亭が交付した公文書を読み終えるや否や、七星がまた新たな解釈を交付しました。編集長さんは一体どのようにしてご自身の研究に見落としがないことを確信しているのでしょうか？それはその全部読んだはず。今の法律によれば契約に書かれた弁償額は全く合理的ではありません。ですので恐喝に当たると戦艦軍へ通報することができます。でたらめを言うな。そんなはずが。あら編集長さん、どうやら今回の取材は続けることができないようですね。こいつの言ったことは無視してください。うちはみんな真面目な商売人で。あなたのことを信じないというわけではありません。ただ前に似た案件を読んだことがあり、それを思い出しただけです。もし戦艦軍が調査すれば、創業に必要な資格や過去の出版物どころか、防火や換気に関することまで何度も調べ審査を行うことになるようですよ。早く戻ってきちんと準備をしておいた方がいいのではないでしょうか。まあ取材を続けても構いませんが、そちらのお時間を取らせることになってしまいます。したか。いいでしょう。君たち覚えておけよ。ちょっと逃げないでください。ウン先生、さっきどうして私を止めたのでしょうか？va profiter pour détruire toutes les preuves。そうですよ。私が結んだこの契約の内容だけで彼を捕まえることができるんですよね。私は法律家ではないので、このようなことは詳しくありません。さっきのは彼に道案内をさせるための演技だったんです。 Bien joué, Yun。道案内をさせる演技？ウンキン、今戦艦軍が彼の後を追ってるわ。その足取りからして拠点に向かっているのは間違いないようね。今度こそこういった古新聞をきちんと取り締まってほしいわね。そうすれば私も少し楽になるんだけど。Je comprends mieux maintenant。ええ、あなたが手紙を送ってくれてる間にインネーに戦艦軍への報告を頼みました。シーンさんの弁償額があまりにも高額なので、たとえ法律に反していなくても抜け道を使ったに違いありません。抜け道を使った以上、何か企んでいるということになります。
それに乗って一芝居打てば、彼はおのずと本物の証拠へ続く道を案内してくれるというわけです。Tu aurais pu nous faire part de ton plan quand même. L'embêtant c'est qu'on aurait pas su jouer la comédie comme elle, elle le joue, donc non. 現実味を帯びることが演技の真骨頂ですよ。これであの新聞社もやっていけなくなるでしょうね。他の古新聞もおとなしくなるといいのだけど、あ、もしかしたら彼に他の新聞社のことを白状させることができるんじゃ。Ce serait bien. あ、それでふと思ったのですが、私もしかして職を失ったのでしょうか。 Si, mais est-ce que tu veux continuer à travailler pour lui? あなた本物のスチームバード新聞社に投稿してみる気はありませんか。もちろんです。しかし私の原稿は採用されるでしょうか。いいね。次に取材の時間を確保できるのはいつになりますか。取材は私を通すってこと忘れてるのかと思ったわ。あさっての朝だけど大丈夫。それではシンさん、またあさって今晩の芝居についてお話ししましょう。それってまさか雲先生の特集取材ですか。何を書けばいいのかなんとなく分かった気がします。ありがとうございます雲先生。礼を言う必要はありません。双方にとってここから新たな着想を得られるといいですね。Ah, j'aime bien l'image. Ce lit d'amitié n'est pas chose aisée. En effet. Est-ce qu'il y a un deuxième chemin avec l'interview ou pas ? On récupère ça déjà. Être suspecte. Ah, il y a même trois ! Wow ! Donc il y en a une où on dit merde. Et donc là, ça va par là. Si je dis pas de bêtises. Les habités de l'oiseau de vapeur, des traces suspectes, un contrat strict, planification à long terme. Ok, bah on nous verrons bien hein, lors des prochains épisodes. J'espère en tout cas que celui-ci vous aura plu. N'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Et d'ici là, prenez soin de vous. Bye.